皆さんこんにちは。このコーナーは広報うるまからうるま市のイベントや暮らしの情報などをお届けするラジオ広報うるま市役所だよりです。町の話題より、新型コロナ、市内で広がる支援の輪、各団体から子どもたちへ食材の提供。新型コロナウイルスの感染拡大に伴う臨時休校を受け、市内の各団体、企業で子どもたちを支援する動きが広がっています。3月12日に市商工会は JA 沖縄やうるま市農業青年クラブなどの団体と協力し、学校給食がない中、各地域で子ども食堂を展開している団体へ県産豚肉や野菜、卵などの食材を提供しました。また3月13日には韓国プロ野球チーム LG ツインズをサポートしている株式会社グッドワンからお米や冷凍食品などの食材が、子どもの居場所づくりを行っている団体や介護施設などへ寄贈されました。新型コロナの影響で LG ツインズの春季キャンプが打ち切りになり、選手のために準備していた食材を有効活用してほしいとの思いから、市内の各団体へ寄贈となりました。詳しくは広報うるま4月号14ページをご覧ください。町の話題より、2月21日子どもたちの命を守る市商工会横断旗寄贈。うるま市商工会は、市の将来を担う子どもたちの交通事故防止に役立ててほしいとして、伝統心うるまをデザインしたオリジナルの交通安全旗を制作し、市教育委員会へ寄贈しました。横断旗は教育委員会を通じて市内の各小中学校へ配布されます。詳しくは広報うるま4月号14ページをご覧ください。町の話題より、2月25日全国の優れたお土産品に認定、チュラスイートポテトタルト観光庁長官賞。全国の優れた土産品が集う第60回全国推奨観光土産品審査会において、前原黄金茶屋のチュラスイートポテトタルト黄金芋と紅芋のマリアージュが669点の観光土産品の中から観光庁長官賞を受賞しました。詳しくは広報うるま4月号15ページをご覧ください。市税の支払いは口座振替で、税金は私たちの暮らしを支え豊かにする市の大切な財源です。今年度の市税等の納付期限は次の通りです。期限までに忘れず納付してください。納付は便利な口座振替、市では納付が便利な市税等の口座振替を推進しております。口座振替を利用することで、納め忘れの心配や納付に出かける手間が省けます。口座振替手続き後は翌年度以降も継続されます。申し込み方法は、市内の取扱金融機関または市役所の窓口で納税通知書、預貯金通帳、通帳届出印を持参の上手続きしてください。ゆうちょ銀行で口座振替される方は、市役所の窓口ではお手続きすることはできませんので、直接ゆうちょ銀行または郵便局にてお手続きください。令和2年度の納期限は、種別割、軽自動車税前期、
6月1日月曜日、固定資産税1期、4月30日木曜日2期、7月31日金曜日3期、12月25日金曜日4期、3月1日月曜日、市県民税1期、6月30日火曜日2期、8月31日月曜日3期、11月2日月曜日4期、2月1日月曜日。申し込みにあたっての注意事項。1、一括納付、全納の振替日は第1期の納期限の日となります。2、年度の途中から一括納付、全納でお申し込みいただいた場合、その年度は期別での振替となり、次年度より一括納付、全納の取り扱いとなります。固定資産税については所有者である納税義務者名で申し込んでください。 3. 軽自動車税種別割については車両単位ではなく個人単位となりますので、所有するすべての車両が口座振替の対象となります。手続き簡単。ペイジー口座振替受付サービス、市役所本庁舎納税課窓口では、キャッシュカードで簡単に口座振替の申し込みができるサービスも行っています。通帳届け電話必要ありません。詳しくは納税課窓口までお問い合わせください。お問い合わせは納税課電話973-1099 973-1099まで。詳しくは広報うるま4月号17ページをご覧ください。以上、ラジオ広報うるま市役所代理をお届けしました。この後も引き続きゆいまるラジオ FM うるまの放送をお楽しみください。